さあ、お前の罪を数えろ。はい、私にお任せください。よし、準備完了だ。おとなしくしてな。止められるもんなら止めてみな。どうだ。わかりました。さあ、お前の罪を数えろ。ここが新しいセクターか。ここからは森林セクターになります。このセクターは植物に対するコアエナジー活用の研究セクターです。コアエナジーを供給することで、あっという間にこのセクターを埋め尽くす深い森になりました。このセクター全部が森なのか。こりゃ調査も骨が折れそうだぜ。なあフィリップ。ショータロー、愛に X の文字が刻まれていることに気づいたかい？そんな、いや、愛は財団 X と関係がある可能性がある。今は少しでも情報が欲しい。気づかないふりをするのが得策だろうね。これまでの愛を見てると悪い奴には見えねえ。俺は愛を信じる。だから今回ばかりは俺との相乗りに付き合ってくれ。翔太郎。お二人ともお気をつけください。この先に強大なコアエナジー反応が二つあります。さらに強力な敵のお出ましってわけか。探す手間が省けるってもんだぜ。セキュリティレベルを下げるチャンスだ。行くぜフィリップ。どんどん行くぜ。No!
が反応のあったポイントか。敵らしいものは見当たらないね。そんなはずはありません。センサーには確かに。おやおや、仮面ライダーがいると聞いたけど。なんだ、オーズじゃねえのか。僕たちの探し物の邪魔だから消えてもらうよ。お前らはドーパントじゃねえのか。よくわからねえが、二人まとめて相手してやるよ。へえ、お前なかなか言うね。二対一で勝てると思ってるのかい。足し算すらできないようだな。俺たちは二人で一人の仮面ライダーだ。ただの足し算ではないことを証明してあげよう。メタルブランディング。数で勝っているはずなのに、なぜ？チェ、こんなの聞いてた話と違う。話？おい、どういうことだそれ。君に話すようなことじゃないさ。君にはね、メダルも一枚失ってしまったし、僕は引かせてもらうよ。おい、飾り、何のんきなこと言ってるんだ。早くメダルを取り返さねえと。そうか、力はすぐに取り戻せるんだったな。待て、いやつらだな。
絶対絶命ってわけか。これ、小雨だ。なんでこのメダルがここに。しまった。一気にいろんなことが起こって何が何だかよくわからないけど、やるしかないよな。変身！さあ、かかってこい。その二色半分子の姿はダブル？あ、その上下に三色の姿、オーゼ。俺たちはちょっと人探しでここに来たんだが、そっちはどんな理由で？ああ、俺は鴻上ファウンデーションから調査を依頼されてここに来たんだ。でも入るなり変な機械に追いかけられて大変だったよ。君は確か変身に使うメダルをなくしてるんじゃなかったかな。そうそう、それがさっきこのコアメダルを拾って変身できちゃったんだ。そのメダルからコアエナジー反応が出ています。そうそう、ちょっと色とか違うんだよね。って君誰？私はアイ、この島のナビゲート AI です。 AI か。俺は仮面ライダーオーズだよ。仮面ライダーオーズ、欲望の怪人グリードを倒した。私たちと一緒にこの島の危機を助けていただけますか？君が助けを求めるなら俺は必ずそれに応えるよ。ありがとうございます。メダルからコアエナジー反応か。島がこうなってからそれほど時間は経ってない。つまりメダルは最近できたものではない可能性があるね。おい、そんなもん使って大丈夫か？いつもと同じっていうか調子いいくらいかも。そうだ、ここに来てすぐこれを見つけたんだけど、これはダブルのガジェットじゃないかな。フロッグポッド。こいつは高性能マイクに録音再生機能がついている。役に立つガジェットだ。サンキューオーズ。
出してみようか。いいじゃねえか。負ける気がしないね。約束したんだ、必ず助けるって。任せてくれ。いいタイミングだったな。本気出してみようか。ここは俺に任せろ。ここは俺に任せろ。電動操作を使ってみましょう。さあ、お前の罪を数えろ。はい、この辺に反応はないか。それか、オーズのメダルに似た反応とか。今のところ、その類の反応はありませんが。なんだ、今の音は。かなり遠くから聞こえたね。詳しい場所がわからないと危険だ。まずは、バッドショットに偵察させよう。ああ、そうだな。さあ、頼んだぜ。バッドショット、帰ってきたか。どれどれ。なんだ、ブレててよくわからねえな。写真データから撮影された場所がわかりますね。それによると、撮影場所はこの奥のようです。そうか、よし、行ってみよう。行くぜ。止められるもんなら止めてみな。
かりました。さあお前の罪を数えろ。はい、私にお任せください。よし、準備完了だ。写真の座標はこの辺りだが、何もねえな。フロッグポットのマイク感度を上げれば、さっきの音の出所を特定できるかもしれない。なるほど、やってみるか。座標音を探しましょう。場所だね。残響音がまだ残ってる。残響音を解析すれば、同じ波形の発信源をある程度特定できるかもしれない。そいつをたどれば音の主を追跡することができそうだな。おとなしくしてな。いい感じだね。しましょう。わかりました。わかった、ここはやるしかない。はい、私にお任せください。準備万端だ。
しました。目標の座標を送ります。オーズ、そいつはトライセラトップスドーパントだ。噛まれたらひとたまりもないぞ。噛まれたらっていうか、食べられるレベルでしょこれ。はい、ここまで巨大な敵、君なら探知できたろ。また気づかなかったのかい。ごめんなさい、まさかこんな相手だとは。君のセンサーは故障しているんじゃないかな。少し見せてもらうよ。フィリップさん大丈夫。ちょっと驚いたけど、二人がいれば俺平気だし。ああ、俺たち三人ならこんなの余裕だ。なあ、オズ。もちろん。さっさとやっつけて先へ急ごう。メダルが落ちてる。倒したやつはグリードでもヤミーでもないのに、なんでだろう。ああ、あいつはでかいが確かにドーパントだった。セルメダルってのとは関係ないはずだが。あ、はい、すまないが、僕はやっぱり君を素直に信じることはできない。フィリップさん。君に施された X の刻印、翔太郎との出来すぎた出会い、そしてナビゲーション AI という今の僕たちにおあつらえ向きの存在、どうしても何者かに誘い込まれてるような気がするんだ。おいフィリップ、いい加減にしろ。ちょっと二人とも喧嘩はやめましょうよね。お二人は私も敵の仲間じゃないかと言い争っているのですね。うん、そうみたいだね。私の生まれたセクターシティがなぜこうなってしまったのかわかりません。でも今ここが怪物だらけなのは確かですから、セクターシティにいた私が疑われるのは当然ですよね。この街で今何が起きてるのかはわからないけど、君は絶対奴らの仲間じゃないって俺は信じるよ。オーズさん、もし君が悪い奴の仲間だったとしても、君が助けを求める限り絶対に助けるよ。オーズさんはとても優しいお方なのですね。俺だけじゃないよ、翔太郎さんはもちろん、フィリップさんも
本当はとても優しいよ。きっと同じ行動をとる。俺わかるんだ。だから俺たちを信じてみてよ。はい、信じてみようと思います。あ、ライドベンダー、セクターシティにもあったのか。